静かなる応援の時間です。今日はようやく出ました。 F2 戦闘機の後継機を2020年度予算化するという方針が打ち出されました。これは発表の正式発表です。来年度ですねに予算化するということです。ようやくこれで F3計画が始動するというわけです。これは日本主導によるものです。開発は。で、参加国があるかどうかは未定です。まあ日本のみで開発するでしょう。以前 F22 プラス F35 の計画案も出されましたが、これは日本が罰を言いました。まあそれはそうですよね。大事なコンピューターシステムや主要部分に関しては開示されないんです。それどころかデータ取りに使われるデータ戦闘機を買ってデータだけを送る、そんな戦闘機では F2 戦闘機の二の舞になります。 F3 は国産、目指せ国産でしょう。それに F2 戦闘機は2030年半ばに退役していきます。あと10年でここに F3 を導入していく。あと10年でどれだけできるか。日本初のステルス戦闘機、次にやはり超えるは F22 の性能でしょう。F3 戦闘機の性能は X2 シンシンよりはるかに優れている性能を持っているでしょう。今現在エンジンに関しては F22 に相当するエンジンが出来上がっています。がしかしまだ実戦的には使用されていません。あとは第6世代になるか第5世代の戦闘機となるか、そこでしょう。第6世代といっても第5、第6の
境目が分からなくなってきています。要は自在にアップデートできる、アップデートできるシステムが必要になってきます。第6世代で アップデート、簡単にできる。すぐに開発した装備品にアップデートでき、より順応できるのが F3 や第6世代になり得るのかなとは思います。ステルス戦闘機は当たり前として、そのステルスをはるかに超える何かが必要。ステルスの先、ステルスの先ですね。これが何か、まあストブルだったり、あとはあとはそれこそロボット、まあここまでは言いませんが、バルキリーなど、そんな夢のような話になってくると思います。出雲、いや加賀を回収する予定ですから、これをうまく使える機体も欲しいところです。 F3 も1種類じゃなく2種類と作った方が今後防衛力強化には必要になってくることでしょう。それに作戦の幅が広がってくると思われます。日本も海の方が大きいのですから、やはり緊急時に出雲、加賀を使えるように、そこを海上基地として使えるような機体も欲しいところです。さて、来年度から予算が組まれます。予算に関してはまだまだ見えてこない。1兆5000億円以上と言われますが、まあこれを大幅に超えてくることは確実でしょう。2兆、もっとかかるかもしれません。さて、来年度から楽しみがもう一つ増えました。 F3 計画、世界一を目指してほしいものです。
ご視聴ありがとうございました。